猫の鳴き声。去年の夏、友達の家に泊まった時夜中に、目が覚めてタバコ吸いにベランダ出たら、隣から猫の鳴き声が聞こえた。猫って3階まで入り込めんのかな？隣でこっそり飼ってんのかな？とか思いながら、覗くつもりとかじゃなくなんとなく目を向けたら、隣のベランダとの仕切りの隙間から、女が、こっち見ながら、にゃーにゃー言ってた。